はい、どうもです。親父のねスイーツコーナーの時間でございます。今日はね、今銀だこのねてりたまを久しぶりに食べましたけども、デザートはこちらのクロワッサンたい焼き、カスタードですね。こちらを買ってきたんで、これをね食べたいと思います。これ自体も、あ、ごめんなさい、動いちゃったかな。久しぶりかな。カリッカリ感はねちょっと伝わってきます。いいか、このままいきますか。よし、尻尾からいきます。いただきます。うん、食べたことはあると思うのよ。甘い。生地だけで美味しい。まあ200円超えてたけど、多分今は昔みたいに100円じゃもうたい焼き食べれないもんね、普通のも。そう考えるとまだいいのかもしれない。うん、抹茶とあんこなのかな、抹茶のが出てたんだけど、新商品みたいな感じでね、美味しいカスタード。あ、卵感の強いカスタードだな。まあ、小豆とも、普通の小豆のやつとも迷ったんですけど、カスタードにしちゃいました。うん、ザクザク。この後ドライブ動画でも言うと思うんですけど、今探してる今日発売のねゲームなんだけど、売ってないのよ。レトロゲームのリメイクになるんで、ゲーム媒体出てるハードはスイッチなんだけど、そんな作ってないのかなと思って。アマゾンだとかでさ、ごめんなさいね、結構クリーム入ってる。まあ、ポチっちゃえば。まあ、そこではちょっとドライブ動画の方で話しますね。ダブっちゃうんで。うん、美味しい。美味しいけど、やっぱりこれに関しても、すごい。食べかすが落ちちゃってる。ここのじゃなきゃ嫌だってほどじゃないな。次は何年後になるか。まあ、平日、今日、今、平日のお昼ぐらいかな。うん。まあ、お昼ぐらいだから混んでるか。結構いた。で、学生さんなんかもいて。結構フードコートの座席は埋まってたかな。うん、この後どうしようかなと思って、今探してるゲームもいずれ出るってことは情報として入ってたんだけど、その時はそんなに欲しくなくて、
昨日かなんかまた再度情報が入ってきて、ちょっと買ってもいいかなと思って、お値段も通常のパッケージ版だと3キュッパとか、まあ、4000円ぐらいだから、まだ念願のドラクエ3は、うん、1ヶ月も先なんで。つなぎで遊ぶのにね、オホーツク日記もね、もうかなりクリアしたば。ファミコン版も遊べるんですけど、それもクリアしたし、若干マルチエンディング的な部分もあるので、まあ大きくエンディングが変わるってことはないんですけど、まあ何回かクリアしたかな。結構このメッツコーラ、このブラックになってから少しあっさりさっぱりめなんだけど、今カスタードのクロワッサンたい焼き食べたからより甘さを感じないかな、うん、そっちの方に持ってかれてね。はぁ、食べた、美味しかったわ。こんな日がね、続けばと、いいなと思いますよね。うん。大きな幸せではないですけど。はい。ってことでね、ごちそうさまでした。ご視聴の方ありがとうございました。銀だこのね、クロワッサンたい焼き、カスタード、クリームいただきました。美味しかったです。それではまた。バイバイ。